昨日とまた顔が昨日は薄メイクだったけど今日は昨日よりは濃いめにしました。やっほー、スプマンテさんハートありがとう、リンタロウさんハートありがとう。ルーム間違えたと思った？間違ってないよ、ここだよ、合ってるよ、よよー。よよテロップどうしよう、何にしようかな、何にしようかな、どうしようかな、他のメンバーどんなテロップにしてるんだろう。ツイッターを書いとくか。鳥ハート、ツイッターが大崎せーり、オッケー、オッケー。ヒロさんハートありがとう。パイナミさんかわいいありがとう。ユータくんお断りかける10です。 STU くまちゃんありがとう。くまちゃん、そうツイッターは青い鳥だから、いつもツイッターを書くときはこの絵文字にしてます。電書バトの旗じゃないです。うん、しんちさん誰もありがとう。今日のツイッターの写真はお母さん撮だから、あのタイミングがすごいタイミングになってました。リプ欄にあのメリケン屋の福田さんのポスターみたいっていうリプが2つぐらいあったんですけど、確かにと思った、似てましたねあの福田あかりさんのさ、箸持ってるあのうどんのなびき方とそっくりだった、本当に思いました。私も確かに。森健銀河さんハートありがとう。6月25日はじめましての挨拶にお話変えております。お待ってます、嬉しい、やったね。そう再販始まったんですよね。そうなんですよ、私さ PR 舞台の投票券の方をずっとおすすめしたから、まだ画像を何も作ってなくて、だからみんなが何時間目にあるのかすら多分知らない人も多いというか、多分8割ぐらいはさパセリは何日の何時間目にあるんだろうって思ってると思うので、ちょっと作ろうと思います服装とかもまた決めようと思います。あのおしま試験あると思うんですけど、まあ、みんなおしま試験パセリに使ってくれると思うので、おしま試験どこで使うかなって人にも、あこの服の日とかいいなってなるように作ろうと思います。クロさんいいねありがとう。こんばんは。カメさんタコ5個ありがとう。そうなんだよね、私もさ何時間目なんだろうって今思ってるから。おスペイン弁の大阪ツーショット当たって、お当たった、お8分の1、8分の1のあなたですね。8分の7の人は誰だろう、気になる、誰ですか、申告してください。えでもさお話し会もいつもマスクじゃないですか、ツーショット会はどうなんだろうか。マスクちゃん、大島試験、そう大島試験のやり方がね、申し込み方があるんですよね。2日前だっけ、2日前から申し込みができますみたいなやつがあって、またお話し会が月末にあるので近づいたら公式からもお知らせが出ると思います。私はまたあの分かりやすいようにまとめられたらいいなと思っているんだけども、ちょっと頑張ります。マスクありっぽい、おありっぽい、書いてた。シェーンさん花束ありがとう。別のメンバー当たった、アーナですか、アーナ。あメール送った、さっき28分ぐらいに送った。今日はアーナとのツーショットにしました。ずっといつ載せるか迷ってたやつを載せました。タイトルは人見知りです人
人見知りっていうタイトルにしたから、あ、このタイトルにぴったりだと思ってアナとのツーショットにしました。日暮らしの衣装のやつ。りんたろうさん、だるまありがとう。くろさん、すずらんありがとう。お疲れんこん。本当に人見知りが増してて最近。そう、人見知りなんですよ私って。もともとパシャのアバター出た。お、みんなアバター出たかい。パシちゃんのアバター。そう、私は人見知りなのね、昔から。本当に昔からね。そんで最近ね、意識して直すようにしたんですよ。その昨日話したさ、ソラハさんと仲良くなったきっかけがあって言ったじゃん。仲良くなったきっかけは私が悩んでることがあってみたいな話はしたと思うんですけど、その時から私はもう生まれ変わろうと思って、なんかなよなよするのやめようと思って意識して、こう人とコミュニケーションを取ることを意識してちょっと2年ぐらい過ごしてみたんですけど、だいぶ人見知り治ってきてたんですよ。多分みんなもさ、ショールームとかで、あ、パセリ最近いろんなメンバーと話すなって思ってたと思うんですけど、治ってきてたんですよ徐々に。でもこのおうち時間でまたまた振り出しに戻ってしまいました。人に会わなすぎてどうやって話したか忘れちゃいました。もう困っています。でね、最近は LINE するのも緊張するんですよ、メンバーと悪化しすぎてね。そう、もう LINE ですら人見知り、 LINE 見知りしててやばいよ。そうなんです。ショールームでさ、こうやって話してるけど、もうね、そう、あんま合わないからさ、人見知り。今日は誰とも会ってないのだからよりよりまた今日で人見知ってますよ。メンバー見知り、メン見知りです。あ、そう、アーシャ、そうなんです。アーシャがね、全体写真のアーシャが公開されてるっぽくて、沖さんのメールで知ったんですけど、そう、私、皆さんの、皆さん、ちょっとさ、みんなにさ、言いたかったの、ずっと。私さ、コンサートとかのたびに、メンバーって、その、自分のメンバー内での序列というか、立ち位置がわかるんですね。全員曲とかでさ、どうしても分かっちゃうじゃないですか。選抜メンバーが16人で、それ以外のメンバー17人の序列って、やっぱコンサートのたびにメンバーも分かってるから、シングル発表で選抜発表があっても、もうその選抜以外の序列で自分はどこにいるか分かってるからさ、あんまりこう、あ、だよねみたいな感じになっちゃう。もう悔しいよりもメンバーおめでとう、初選抜のメンバーおめでとうが勝つっていう話をいつもしてると思うんですけど、そう、私もともと入ったばっかりの頃はもう下から3番目とかだったんですよ。だったんですってか、でみんなも知ってると思うんですけど、だから全体アーシャとかも一番最高列の端から2個目とかにいたんですけども、そう、今回の全体のアーシャは、そうなんです、選抜メンバーが前に2列にいて、でその後ろが選抜以外のメンバーなんですけど、そうなんですよ。だから船から降りた僕たちはを早くみんなに見てほしいなって思っております。いつもありがとうございます。全体アーシャは沖さんのメールで見れる。あれはどこに載ってるんですか？ラジオの、沖さんのラジオのホームページか。そう、研究生も入ってます。で、前までは1期生3ドラフト3期生3でのその列と2期の列って分かれてたんですけど、今年からもう2期生がさ、
2期生がもう選抜にどんどん入ってるからもうミックスになってるんですよ。あのキーが関係なく研究生は研究生で他はもう選抜が前でってなってるので、そうなんです。だからなんかそう気づくよね、私後ろにいたのにさ。そうなんですよ。そうで、あの全体アーシャの写真も私は初めて見ました。あ、この写真なん、この写真が使われてるんだっていうのはいつも公開されるまで分かんないから、なんか身長が高く見えた、私身長高めに見えました。でもソラハさんの方が高いです。ソラハさんと隣だよね、私。ん ?1、2、3、 違う、ミホと隣にいる。私ミホかソラハさん隣です。そう、ソラハさんどっちにいるかな。そうなんですよ。あ、ソラハさんの隣いる。そう、え、ソラハさん隣いる私。お、そう、矢野さん隣にいる。そう、そうなんですよ。ありがとうございます。みんなが応援してくれるからさ、そうやってなんかこう、例えばこの前のナナさんのコンサートでもシンドバッドのセンターできたりとかもあるので、あるのでってかもうみんなの応援のおかげなんですよ、全てがね。何でも公演に出てるのもそうだし、もう全てがそうなのでありがとうございます。本当にまさか今日公開されてるとは知らず、さっき知りました。私も配信始まる直前に知りました。そうなんですよ。だからもうなんかそう、早くみんなに船から降りた僕たちは見てほしいなと思います。いっぱい聞いてほしいです。私の声を探してほしいなと思います。探してください、私の声を。こんばんはみんな。もっとなんかいろんなことに挑戦していけるように頑張りますので、これからもよろしくお願いします。沖さんのラジオのとこで見れるよね。明日は金曜日のホームページ。ひげめがねさん、ハートありがとう。いろんなことに挑戦したい。何、なんかね、最近さ2期生でも落語とか舞台とか外のさ舞台とか出てる子もいるし、あとグラビアとかやってる子もいるから、なんかそう、私もなんか挑戦してみたいな。他のメンバーがやってることでもいいし、まだ誰もしたことがないこととかもいろんなことに挑戦してみたいですよ。まあまだまだまだなんか無謀かもしれませんが、もっともっとなんかいろいろしてもっと知ってもらいたいし、今応援してくださってる方にも喜んでほしいです。喜んでほしいし、いっぱい公演出たいです。私はだってそうやってさ、なんて言うんですかなんて言うの、そのさ順位というか、まあ順位の世界と言いますか、まあそういう世界だとさ、そういう順番で公演に出れるあれが決まるじゃないですか。例えば去年の夏のツアーだったら、アンダーがいないから全部の7県全部出れるとか。私は去年全部出れなかったメンバーなので、そうだからその時ねの去年のツアーで
私は全部回れるメンバーになりたいと思って、それを目指そうって、その時にまた一つ夢ができたんですよね。初日メンバーになるっていうのが僕隊の初日に出れなかった時にできた夢で、またそれがあのツアーで一つ達成できて、でも全部には出れなくて、ってまたなんか一個一個目標を見つけながらこの2年半やってきたので、またいろいろ挑戦してなんかまた どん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 ね見つけていけたらいいなと思います。こんばんはね、高崎彩子でね、もっといろいろできたらいいですね。高崎彩子最近会ってないです。みんな元気かな。あみんな、なんかさ、みんなも応援してて、なんかさ、応援してたらさ、推しメンがどこのポジションだろうとさ、推しメンを見るから、なんかそのメンバー内の順位とかそんなにこう気にしないって人も多いと思うんですけどね。しかもみんなはさ、お仕事とかは、あ疲れた、アイドル見て癒されようと思ってるか、そんななんかそんななんか生々しい話は知りたくないよって方もいると思うんですけど、でもなんかやっぱよりみんなに見てもらえる機会が増えるじゃないですか、どんどん上を目指すことによって。だからもっともっと頑張っていけたらいいなと思います。頑張ります。こんばんは。ね、推しメン見つけるよね。私もだって公演出てて、公演見とっても、あのこの曲は誰がセンターとか私本当に分かんなくて、もうずっと推しメンを見てるんですよ、昔から、あの入る前から。で今も思うし、私ツアーの時、夏のツアーの時、自分が出てる側だった時も、あのどの曲がのセンターが誰っていうのを、あのずっとずっと分かってなくて、もう自分はどこのポジションにいても、あのセンターって思ってやってるので、端っこだろうと後ろでかぶって見えなかろうと、もうどこで踊っててもさ、あのやってることは変わらないから、特に気にしたことがなくってないんですよね。そうないんだけども、でもこの前シンドバッドっていう曲、僕たちはシンドバッドだっていう曲でセンターした時みんな喜んでくれたから、やっぱりなんかみんなもそうやってなんか喜んでくれるなら、もっともっと前で踊れるように頑張りたいって思いますので、頑張ります。そうだよ、端っここそ一番、だってね、見てる人は見てるじゃないですか、ね、みんなもそうやって見つけてくれたわけだし、私はあの前の方にいるメンバーじゃないけど、みんなそうやってこうやって見つけて今も来てくれてるわけなので、あのこれからも変わらずというか、より頑張っていきますので、みんなも楽しむ準備をして、また公演とかに会いに来てください。推しメン、推しメンじゃなくても見てほしいです。あの他のメンバー推しの方もぜひご覧ください。よろしく。よろしゅう。次はいつでしょうか、ね、今日ね、あのね、自主練するときさ、だいたい一人なんですけど、今日も一人だったんですけど、あの体力がさ帰ってこないんですよ。ゴールデンウィークに出かけてから体力が帰ってこないんですよ。
体力が、私が出かけたんじゃなくて体力がゴールデンウィーク休暇をもらい始めて、で帰ってこなくなっちゃって行方不明なんですよね今。困ってます、普通に。どんどん目で追ってください。目でも鼻でも口でも耳でも眉毛でも追ってください。お話し会申し込みました。あ、ありがとう、待ってます。待ってるよ。そう、ウォーキングの体力はあるのに、ウォーキングも最近する日としない日の差がすごくて、する日は結構2万何歩とか行くんだけど、2万6千とか行くんだけども、しない日は300とかすごいね、差が大きいです。何なんだろうね。でも今日は多分マイカー公演の瀬戸利をやったから、マイカー公演は序盤で飛ばしていく曲が多いからっていうのはあるかもしれないですね。まあ、僕隊も序盤で結構体力使う系だけど、徐々に戻していこうと思います。そうなんだよね、ラクザすごいんよ私。エディは握手会、そうパセリが最初だったから、それで他のメンバー目当てで来たけどパセリが最初だったからって言って、今でもお話し会とか来てくれてる方もいらっしゃるので、やっぱ名前順っていいですね。名前順、私さ学生時代は嫌だったんですよ。自己紹介がすぐ回ってくるから、なんで名前順あいうえおなんだろうって思ってたけど、今はあいうえおでよかったと思います。クロさん、アイスありがとう。毎回公演ないと思う、何も予定聞いてないですね。でも私は公演がある時じゃなくても常にやってるから、やってます。そうなんだよね、鍵焼き、そうだよ鍵焼きだったよ。私は尾崎だから6番7番とか出席番号、40人中6番7番9番ぐらいまでの感じでした。意外とあ行が多くて、あいうえお多くて、そんな早くなかったけど、私はすごい本当にさっきもさ言ったけど人見知りだったからね、自分の順番来るまで毎日ドキドキしてたんですよ。あれでも健康観察でもドキドキしてました。小学校の時とかにさ順番に呼ばれるじゃん、なんとかさん、はい元気です、尾崎せりかさん、はい元気ですっていう、はい元気ですを言うのが緊張してたんですよ。はい元気ですの声が出るかどうか、だってクラスに朝行っても誰とも喋ってないから声がガスガスかもしれないみたいな、やばい声出るかなみたいな感じでずっと緊張してたんですよやばいみたいな、どんぐらいの声量が出るかも分かんないじゃん、だからめっちゃ毎日緊張してました。早く朝の会終われと思ってた。はい元気です、あみんな分かってくれる、よかった。私もね十何番台あったことあるよ、結構ねあ行が多かったんですよね私の学校。なんでだろう、めっちゃ多かったです。おで戦闘はすごい。雪見大福の新作出るの、それ知らんかった。あでも見たかも、見たけどチェックしてなかったかも、抹茶と思って、気になる。みんなピノのやつ出るよ。みんながさ、みんなっていうかみんなかは知らんけど、世界中の人がさよくピノのファミリーパック買って食べてる、ファミリーパックにしかなかったあのアーモンド味黄色のやつが出るらしいよピノ。
ピノちゃん、なんかもう田中美穂家との LINE グループが動いてて気になる。なんか美味しそうな画像がめっちゃ来てる。やばいやばい、田中家の、あのママと美穂とパシャのグループがなんか飯テロをしてくる。ちょっと見えないようにちょっとちょっと、尾崎だけど尾崎と言われることありますか？めちゃめちゃあります。未だにあります。今もねお仕事のとこ行ったら言われます、初対面のスタッフさんとかには。パシェがいいねした。ジェラピケカフェのパンダ、そうパンダのやつめっちゃ可愛いんですよ。パンダのねクレープがめっちゃ可愛いじゃん。森健銀河さんハートありがとう。そう出るんよアーモンドのやつ。パルム新しいやつ、きなこじゃなくて、きなこは食べた、この前おととい食べました。アイスの日だったからちょっと今日は解禁だと思って食べました。ピノー、最近のおすすめアイス全然あんまり紹介してなかったから紹介しようかな。私が最近食べておーって思ったのは、ただのマスカルポーネっていうやつ。ただのテンマスカルポーネって書いてる、すっごいシンプルなパッケージのやつ、美味しかったです。なんか最近ねあんまりピンとくるのに出会えてなかったんだけども、美味しかった。チーズ系のアイスが好きです。チーズとかチョコとか、そうチーズアイスです。焼きプリンサンドアイスね、あのね一人メンバーでめっちゃそれを勧めてくる人がいるんですよ。だからもう意地でもなんか食べないみたいなのになってて今、そう食べてって言われる。ああともう一個ある、チョコバッキーの発酵バター味美味しかったです。発酵バター、チョコバッキーって美味しいじゃん全部、でも発酵バター美味しかったよ。コンビニで売ってます、数字のコンビニで売ってます。あのこのコンビニで売ってます美味しかった。パリパリで美味しいじゃん。パリパリ系のアイスとかも好きなんですよね。食感ある系が好きだから、濃厚系か濃厚ねっとり系のアイスかパリパリ系のが好き。クロさんラブレターありがとう。ヒゲメガネさんだるまありがとう。だるま焼きプリンサンドアイス、職場の人にめっちゃ勧めてる人です。仲間じゃん、メンバーの、もしかしてメンバー川谷さんだるまありがとう。そうシャトレーゼなんですよチョコバッキー。そうシャトレーゼで買ったら60円か70円ぐらいで買えるっちゃね。でもなかなか行けないのでコンビニで売ってくれるのはありがたいです。ジャイアントコーン大好き、赤が一番好きです。ジャイアントコーン毎日食べたいぐらいある。絶対アイス解禁日は絶対食べてます。ジャイアントコーン毎日食べたい、今日も食べたいなと思ったんですよね。スーパーに、ね、今日ね納豆がねどうしてもなくて、やばい納豆買いに行かんといけんけどどうしようアイス買っちゃいそうと思ってスーパー行ったんですよ。でアイスコーナー通らないように気をつけて帰ってきた買っちゃうから気をつけて、スーパーのアイスコーナーを避けて遠回りしてレジに並んで買いました。わ、みんなは何色派ですか？ジャイアントコーン。おみかわさんいいねありがとう。あみんなあ褒めてくれる、いい子いい子って、なんかめっちゃなんかさちょっとしたことで褒めてくれる、生きてるだけで褒められてる気持ちになっちゃう。私あ赤派青派、あ黄色派いた、お頑張れ黄色、一人しかいないぞ。青赤お青多いね、お黄色いた、お青多くない？私赤のジャイアントコーンの赤のあの一番上のあのチョコのやつだけが好きだけじゃないけど、そこが一番好きなんですよ。だからそれが終わったらあのあーってなる。
もう終わった気持ちになっちゃうアイスが、だからいっぱい食べたくなっちゃう。あれが好きです。上のあのパリパリ感とアーモンドの食感が好きなんですよ。だからあのメインイベントが先に来るんよ。そこがもうそこから食べるしかないで、こうやって食べるわけにいかないからさ、もう終わっちゃうんですよ最初に。え、ふるさと納税にあるんですかジャイアントコーン。嘘じゃん。え、それどこのふるさと納税ですか。すごくない。今ねジャイアントコーンのレシートをあの応募したら、あの出来たてのジャイアントコーンが家に届くよっていうキャンペーンがやってて、応募したんですよね私。応募したけど当たるかな。当たったらいいな。100名様だった気がする。でも1回目と2回目があって、1回目がもう締め切られてたから多分50、50じゃないですか。あと50名なんですよ。50名に入りたい。でも全世界のジャイアントコーン好きはいっぱいいるじゃんないですか。早口だよね絶対私。やっぱさ好きなものを語るときは早口なんですよ人ってね。早口句読点がないもん。え、そう、私好きなものを最後に残したい派なのに、そのジャイアントコーンは一番に来るから、そう困ってるんですよ。だから私の理想のジャイアントコーンは上下についてるのがいい。上下あれがいい。こうもうダンベルみたいなのがいい。なんならダンベルサイズぐらいでかくしてほしいぐらいあるよ。よろしくグリコの方。グリコだっけ、どこ、明治どこ。黒さんコバありがとう。合ってる、グリコだって。そう、ダンレ、ダンベルベベルダンレベベレル、ダンデル、ダンベルレベルの、ダンベルレベルの大きさのジャイアントコーンがいい。合ってるか、よかった。え、確かに重力、確かにね、すごい大変な食べ方。こんなしなきゃ。ダンベルレベルよ、言えてるでしょ。ダンベルベベレル、ダンレ、ダン、ダンベルレベル言えました。言えてるから私失敗しないので言えます。誰もみちこだもん。こんばんは、3回言えるよ。ダンベルレベル、ダンベルレベル、ダンベルレベル言えた、言えました。私はやればできる子です本当に。みんなも言ってみて。じゃあアーナに伝えとくね。アーナ言ってみてって言えるかな。アーナは言えるかな。その前に私が覚えてるかどうかが問題なんですよね。アーナに伝えるって言ったけど絶対忘れてるから。私は忘れるプロだから覚えとこうと思って忘れちゃう。ジュラ君尊い、ありがとう。ダイモンセリコ、ヒゲメガネさん、レインボースターありがとう。こんばんは。今日はブランケットを赤ちゃんのように抱いています。ずっとやってる。山中坊主さんめっちゃかわいい、ありがとう。いいいいいい。ペヤングの超大盛りソース焼きそば、明日の晩ご飯です。食べたことない大盛りのやつ。 YouTuber の人が食べてるやつ。サトシンさんどうもありがとう。ブランケット、だってもうポチャッコがさ、ポチャッコをこうやって本当は抱っこしたいけど、これ崩したらまた積み上げるの大変なので、積み上げる大変だよね本当に何事も。
コツコツってコツコツ頑張ってもさ、何かを何か崩れると一瞬で儚いものだよね。新一さんハートありがとう。よしよし、いい子いい子、コツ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 。アイスのふるさと納税24万円でアイス40個かける12ヶ月もらえるよ。え、そんなのさ冷凍庫足りなくないですか。え、40個か、あ、でも余裕か、食べればいいもんね、胃に入れたらいいか。40個かける12ヶ月、480個もらえるの？それお得ですか？私ふるさと納税したことないけど、仕組みが分かってないけど、お得？40個だったら1日10個ずつにしたら4日だけど、まあ、5個にしたら8、1週間持つんじゃないですかね。1週間は持ちそう。まあ、どのアイスかにもよるけど、評価とかだったら結構私は1日1個で満足できるので、評価系のアイスだったら全然持ちます。だけどなんかジャイアントコーン全部来たらもう1日でなくなる勢いだと思います。だってもう好きだもん、私はアイスが、アイスのことが好きなんですよ。プーさんアイス10個ありがとう。ヒゲメガネさんアイスありがとう。アイスが好きなんだ、許して。好きなもんは好き。まさとしさんアイスありがとう。あー、みんながアイスくれちゃありがとうございます。アイス強要の罪で逮捕されちゃう私は。アイスアイス、そうだよ、好きなもんはしょうがない。100メートルコンビニがそう言って言うので、そうなんです。こんばんは、やっほー。わー、いいよね100メートルコンビニ。ちょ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 。山崎さんアイス10個ありがとう。お、6月26日お話し会取りました。待ってます。待っておるよ、話しよう。ありがとう。海坂さんアイスありがとう。ありがとうございます。あー、みんな申し訳ない、ありがとう。ゆで卵いいね、ゆで卵。としきさんアイスありがとう。でも今のさ時代だったらコンビニに電池を買いに行くって言ってさ行くのはあれだね。何なんだろう今の時代の。この前も言ったっけこの話、コンビニに電池を買いに行くって言ったじゃないですか。まあ、そんなんか違うけど、まあそうだけど違うじゃないけど、まあそうじゃないですか。何なんだろう今だったら。アイス？アイスですか？なんでしょうね。何？その前の曲？あれですか？好き好き好きですか？付き合って2ヶ月は経ったけど。何なんだろうね。電池。コンビニに買いに行ってくるってお母さんとかに言って行く、行くのかな。もうウーバーするんじゃない今の時代。
ウーバーしなさいって言われてね、お母さんに。いいよね、コンビニ近い家っていいですよね。でも近すぎてもさ困るじゃんね、困っちゃうよね。だって行っちゃうもん絶対、私やばいもん。だからコンビニ近くにあってほしいってよく思うけど、スーパーとかコンビニ家の近くに欲しい、隣とかがいいなと思うけど、絶対にやばい気がする。やばいと思う。ああコンビニ支払いね、ああ確かに未成年とか学生だったらあるかもね。クレジット持ち始めたらコンビニ支払いしてくるねって言ったらえってなるけど、確かに支払い系はあるかも。怖いよねコンビニ、コンビニの前にさいる人がいたら怖い、絶対ビビっちゃう、ビビリビビリ。カレーパン、いいね。コンビニとマックが近い、それはいいですね。マックはもうだって24時間じゃない、マックって。そうでもない、空いてない結構、朝早くから、朝マック夜マックあるから結構空いてるじゃん。そんなの誘惑じゃないですか。いいね。クロさんバラありがとう、陣内さんタコありがとう。みんな気をつけていくんだよ、夜どっか食料を求めて歩く時もちゃんと背後とスマホを持ったかどうか、鍵を持ったかどうかちゃんと確認してから行くんだよ。もしスマホと鍵を持たずに家を出て帰れなくなったら困るからね。大吉さんかわいい、ありがとう。マック、ご飯のやつ食べてみたい、ご飯なんとかみたいなやつ。広島で行けるご飯屋さんとかカフェをめっちゃ調べてるんですよ。みんななんかライブの時とかに行けるかなと思っていろいろ調べてるんですけど、もうね行きたいとこが多すぎてさもうダメなんです、もう自爆って感じ。そう、ライスバーガーのやつ気になる。もうダメだよ、毎日どこに行こうかなって調べるたびにああ食べたいと思うけど、今日から金曜日まで雨なんですよ。だから大丈夫、日曜日まで今頑張るぞ期間なので、日曜日みんなに会うから、大阪でみんなに会えるまで頑張るぞウィークなので、雨のおかげでスーパー行くのでさえためらっているので、ナイス雨。福岡も行きたいんです、福岡カフェが多すぎてもう逆にわからん、調べてるけど、ソラハさんと行こうねって言ってるから。ファシェちゃんは新鮮野菜買える店紹介して、確かにね。でもファシェが行く店は近所の八百屋か、あと月に1回来てるエディオンの下の移動三直市です。クロさんペンライトありがとう。ここはね、ギオンパセリがめっちゃ安いんですよ。何円だったっけ、30円だったっけ一袋でも、この前スーパーで見たら150円くらいした。わお、いろいろあれですよね、スーパーとかだったらいろんなとこをさ通して仕入れたりするから、そのなんか人のあれとかもかかるってことだよね。
そう、アーナのやつ行きたいんですよね、私、香川県。行きたい。アーナ連れてってください。レーガン茶屋さん、行きたいです。連れてって、アーナ。私のことを運んで。アナアナアナ、そう、八百屋さんにめっちゃ行けます、私は。香川ね、まだ1回しか行ったことなくて、この前は父母ヶ浜に行ったんですけど、でもその前にね、香川の直売所にも行ったんですよ。でも何も買わんかった、お腹いっぱいすぎたけど。愛媛にも行きたいんです。道後温泉のとことか行きたい。でももう行きたいとこ多すぎて、もう分かんない。私ね、今ね、行きたいとこがあって、広島で。それを誰かと行きたいんだけど、どうしようと思ってて、ソラハさん帰ってくるまで待つか。なんかソラハさんが今メンヘラモードに入ってて、私が今日行きたい、今度お母さんと行きたいなってとこがあったから、ソラハさんいつもこれをするとき、どこのお店で行ってますかみたいな聞いたんですよ。そしたらなんか答えてくれて、ありがとうございます、お母さんと今度行くかもしれないので参考にしますって言ったら、なんかメンバーと行くのかと思ったみたいな なんかメンヘラモードに入ってるんです。私がソラハさんがいない間に他のメンバーと出かける って思ってるから、メンヘラモードに入ってるので、すごく可愛いです。ずっとそのモードでいてほしいなって思う。でも私は今人見知り期間だから大丈夫ですって言った。人見知りで、昨日もマスカラ忘れたけど貸してくださいって言えなかったぐらい人見知りですって言ったら安心してくれました。ガチ人見知りなので、今人見知り期間中です。絶賛。こんばんは。そう、もうね、可愛いね、そんないない間になんかさ、いない間に他のメンバーと遊ぶのさを心配する。なんかさ、夫婦でさ、出張中になんか遊んでるみたいな感じのことですか？いや、さすがに重すぎるね、それは。確かに、今までも普通に他のメンバーと遊んだりしてたのにさ、急に自分の舞台期間に束縛されている 面白い。可愛いんだけど。遊ぼう、そしたら。おもろい。そんな、かわいいね。まあ、冗談もあると思うけど、半分ぐらい冗談でしょ。8割冗談だと思うけど。束縛。でも初めてこんな束縛をされることだから嬉しいです。かわいい。愛おしい。初の経験。ね、だって私はさ、なんか嫉妬する側だったじゃん、ずっとね、みんな。でもされる側になったよ。おめでとう。束縛、どうなんでしょうね。でもソラハさんはさ、冗談も入ってるからこうやって言ってるけど、実際に束縛されたら鬱陶しくなりそうじゃないですか。みんなはどうですか？されたことある？したことありますか？なんかうーってなりそう。どうなんだろうね、されたことがないから分からんけど、どうなんでしょう。どんぐらいのレベルかにもよりそう。ひどい人はさ、結構やばそうじゃん。悩むね。悩むって、悩んで悩んだからってさ、別に
今日からしてください束縛お願いしますとか言うわけではないしさ、なんでしてくれないのってもなんかおかしいけどね、悩んでされることでもないけど、どうなんでしょうね。でも私は普段ファンの皆さんにもそんな束縛してないもんね、してないじゃないですか。あの自由に野放しというか話し飼いして帰ってくるじゃん、みんな帰ってきてくれるから、あのダラダラちゃん行ってきましたって言ったら、おーとかうーとか言って言うけど、そんなに束縛してないじゃない、ね、だから話し飼いタイプどうでしょう。クロさんありがとう、スタンプありがとう、こちらこそ。飼われてないよ、みんなが私を飼ってるよ、みんなはみんなが私に飼われてる時はレイダウンを聞いてる時だけだよ飼い犬になってるのはその時だけ、僕と愛でレイダウンを歌ってる時だけ、みんなが私を育ててるよ、すくすく育ってますすくすく育っています、みんなの栄養でありがとう、みんなたくさん褒めてくれるからよく成長してます、横にも縦にも。そうだよ、みんなみんな私のことを飼ってるんだから、だってよくお散歩とか連れてってくれるでしょ、チェキとか持って、散歩じゃんそんなの。話し飼い中、こんばんは。話し飼いだから、みんな私はどうしたらいいですか、これから何の話をしているんですか、私は一体。レイダの時パシャいつもサーヤのほっぺにキスしそうになるからドキドキしてます。あのね、レッスンの時、多分本番でも一回しちゃったんですけど、レッスンの時にしたらメンバーにあの怒られたのでやめましたレッスンの時にサーヤのここのとこにもうチュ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 してたら怒られたあののでやめました。あの愛おしくなっちゃうんですよ、あのサーヤンのさ、サーヤンの愛おしさって異常じゃないですか、もう愛おしくなるじゃん、あんなもう小動物な女、もうね、そう一回耳とかをこうやってうんってやってたら、そう禁止令が出ました。可愛いじゃん、だってサーヤンってさ、だってねレイダーに抱きつくんですよ私が、したらさ、あのなんか抱きつく時ってさこんぐらいかなって予想して抱きつくじゃん、でもさヤンヤンは予想以上に細いから、いつももう手がもうさ、手がもうこんななるんじゃないかってぐらい細い、もう中毒性のある女ですよヤンコは本当に、ヤンちゃんでもちゃんと本番ではあの節度守ってるというか、あのちゃんとね守ってますよちゃんと前のポジションの時、一個前のポジションの時、一番最初のポジションの時とかはあの工藤理子さんとも結構イチャイチャしてたんですけど、反対サイドになったんですよマイクの場所が、だからあのサヤンにもう、だってその工藤理子から受けてたそのあれが普通と思ってたんよ私はずっと。そしたら他のマイクが3個あってね、こっちが工藤理子さんが生息してる地域なんですけど、こっちが高尾さんが生息してる地域で、こっちの島はあのもうね無法地帯というか、もう自由だったんです本当、みんな差はこう激しいというか、こうなんていうんですか、自由に動くんですよ本当に、もうマイクから離れていくぐらいもう自由というか、前にダンスの先生にあのそれはやめましょうってちゃんとマイクには口をつけておきましょう、カメラに抜かれてるからねって言われるぐらい本当にみんなもう勝手にどっか走り出していったりとかしてたんですよそうあの
もうね本当に走り出す勢いでいなかったのよ。でそれが普通と思って新しい高尾沙耶香のいる島に移住したら、そう私がすごいセクハラな人になってしまって、そうなんです。なんかねもう昔からもう僕隊が始まった当初からダンスの先生とかが他の一番こっちの一番上手のところはもういいけど他の2つは静止画なのみたいな、右下にテロップでなんか映像ですみたいな、静止画ではありませんって書かれるよみたいな言われてたんですよ、くよく言われてて、いつも静止画だよみたいな、止まってるからねよく言われてたんです。でそんくらい元気なんですよこっちの島は。いや本当ですよね、鎖国本当だね、鎖国大変だね、頑張ってください。私がもともといたところだ、鎖国。いや本当に見てほしい、レイダウンを見る方は配信だと定点がいいと思います。でも生で見た方がいいと思います。定点か生で会場でぜひご覧ください。ですね、もう一個見どころがあるんよね私。なんかね、2番の A メロなんですけど、2番の A メロ私みほりんと下手の端でなんか座ってわちゃわちゃしてるんですけど、目の前でたまに原田沙耶香さんと工藤理子さんがもうイチャイチャタイム始まってていやこれはいいのかってぐらいなんかイチャイチャもう本気の目になってイチャイチャタイムが始まってる時があるんです、たまに。そこも結構見どころかなって思います。本当にもう本当に好きなんだなって、ぴゃちゃんぴゃちゃんって言ってるけど本当に好きなんだなって思う目をしているよ。おすすめです。あとパセリとミホリン好きって方はそこも下手のパセリンじゃないパセリンなれミホリンパセリンのとこもいいと思うし、その横ではシミサラと池田が絡んでるからゆらさら好きな方もいいと思います。うん、パセリンをね、ワセリン感あるわ、パセリン保湿しちゃうわ。そうなんです、私2番のよく知ってますね、2番の A メロでサーヤン一番端っこにいる、上手の一番違う上手か上手の1列目ぐらいの前にいるサーヤンと下手の一番後ろの端にいるこの対角線にいるサーヤンと目を合わせてるんです。なんで知ってるんですか、なんで知ってるの、見てるんですか、そんなとこまで。まさかよく知ってたね、そうだよ目を合わせてるよ、サーヤンが見るかなと思ってずっと見てます。私見ろこっちを見ろって思って念力送ってる。そうよく知ってますね。あと私は前にね歌い出し一番最初の歌い出しで原田沙耶香さんの太ももを堪能してますって言ってしまったんです、ショールーム でそしたらそれが沙耶香里に伝わってしまって、でそれ以降の公演私見れなくなっちゃいました。なんか罪悪感が湧いてきて、あ、沙耶香里はパセリに見られてることを知りながらこんなに太ももを出して歌ってるんだとか思った、なんか見れなくなっちゃって最近見てないです、すいませんすいません。見てないです。そう見てるって言っちゃったもんだから逆に見づらくなっちゃったで、なんか言えば言うほどなんかやばいけど、そうアイコの時は見れなかったんですよ。なんかアイコさ同い年でさ
よく一緒にさいるからなんか見れなかったんよ、ずっと。でもさやかりんの見てたんですよ、よくよく、うん、見てて、見させてもらってて後ろから、けど見えなくなった。だからみんなが代わりに見るんだ。え、でもさもうなんか話せば話すほどやばい話になっちゃう。ちょっと終わろ終わろ終わろ、ね、ダメダメ。あのパセリとリンコが好きな人は一番最後のポーズしたところのがおすすめです。ポーズして安定した時がおすすめです。そう私はもうやばいやばい人って思われてる、絶対違うんです。これはあの配信上のサービス、サービストークです。本当は見たことないし、太ももなんておすすめポイントとかも知らないし、サーヤにもベタベタしてないから、全部嘘、全部今のなんか何十分かぐらいの話全部嘘です。嘘嘘なかった話、架空の話なかった、嘘です、嘘だよだって待ってごめんなさい、コンプラ破ってごめんなさい。ふうさんありがとう。やばいねごめんなさい、許されますかね、漫画、そうですね、漫画でも最近ね読めてない、最近はアーニャばっか見てる。アーニャ、ピーナッツが好きなアーニャ見てます。早く川又アーナにアーニャのコスプレをしてほしいなと思っているよ私は。コンプラ、そうですね、怒られちゃうよね。まあそうだよね、早くアーニャしてください。アーナは、アーナは何が好きなんでしょう。ピーナッツ好きなのかな、川又アーナは。何が好きなんだろう、アーナ。でもアーナチーカは好きですよね。なんかね、私チーカを見るとアーナ思い出すんですよ。あ、これアーナが好きなキャラクターだと思って、なんかどこで見ても思い出す。 UFO キャッチャーとかにたまにいるじゃん、本通りとかのさ UFO キャッチャーチラって見てチーカはいたら、あ、アーナだと思うし、よく合うんですよ、ちいかわのグッズに。したらその度に、あ、アーナだって思う。あ、コウコさんか、確かに確かに、コウコさん、え、アーナはさ、いろんなアイドルさん知ってるよね。なんか対バンとか、なんかさフェスとか出るときによく撮ってもらってるイメージがある。詳しいって、アイス見たら思い出すの私のこと。いいじゃん、それは恋だよ、恋ですよ。もうなんかメンバーに合わなすぎて、合わなすぎて寂しくなってきた。アーナー、アーナー、アーナー、恋だよそれは。それが恋と気づいた今更。クロさん風呂敷ありがとう。あ、旅に出ちゃう、旅に出ちゃうの、それともおまんじゅうですか、博多。え、でもね最近全然終えてないんですよ私。2014年から全然終えてないから、教えてください、教えて、おすすめの曲とか、おすすめの公演の瀬戸りとか、この曲の誰々ちゃんがいいんだよって教えて。野菜のパセリ見てもアイスを思い出します。いや、それはもう洗脳されているよ。それはひげメガネさん、スズランありがとう。セリカに会いたい、私
会いたいの？いつかな次会えるのは。大阪は開催されて、次のイベント、お話し会だね、オンラインだね。何、施設の食事にパセリ出てくる。パセリ働き者じゃん。全国各地におるわ。食べてね、ちゃんと。ねえ、最悪、寝が悪い。ねえ、やだ、そのアーナ、最悪。絶対アーナが言わなさそうなことランキング1位に認定します。でも大変だよね、心が読めるって。本当に博多の七色公園、え、博多の七色公園さ、めっちゃいいと思ってね、この前あやぱんに博多虹色公園行きたいって言ったら七色ねって言われました。あのあやぱんに突っ込まれてしまいました。私のなんかプライドがあのパンちゃんに突っ込まれてしまったよ。パンちゃん、ツッコミができたのね、あなた。しかも冷静に、 LINE だったんですけど、あの冷静に、いつもなんか絵文字とかつけてくれるのに、なんか普通にシンプルに返ってきた。七色ね。ごめんなさい、ごめん。本当に最近パンちゃんはあの成長してるじゃん、あのショールームの企画でさ、もう置いてかないでよパンちゃん。落語見に行きたいなパンちゃん。もうすぐじゃない？え、もう始まるんじゃない？あやパンとゆきりかこ落語、いつよ、いつよ、もうそろそろじゃない？サッタンさん、ハートありがとう。明後日から、金曜日から、わあわあ、パンちゃん、パンちゃん頑張って、パンちゃん話せる。パンちゃんのこと私赤ちゃんと思ってるから、もうみんなのこと赤ちゃんと思ってるからさ、この前ユナアナがマイカー公演初日の日とかも、もうずっとドキドキしてました。ウナちゃん、ウナちゃん頑張れって思ってた。もうダメだ、母性がくすぐられちゃうわ、私の母性が。あのね、ユナアナね、なんか MC、 そうブログ、マイカーの初日終わりましたみたいなブログを読んだら、あのめっちゃなんか自己分析とかしてて、もうなんか偉いよってなりました。 MC をもっと頑張りたいですみたいな書いててさ、あーってなった。もうだって学校とかあってさね、レッスンとかも参加できないこともあるのに、立派にステージに立っているんだと思ったら、なんか母性が湧いてきちゃう。そうなんですよ、本当にそう、珍しいもん、あんなに緊張するうなちゃん。だってそうだよ、ダンスリーダーよ、うちらの。てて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 てだよ。もうママ母性、母性。でも私ね、多分母性こうやってすぐくすぐられるから怒れないと思う。メンバーが、そう、メンバーじゃなくても、もし自分の子供とかでも怒らない気がする。こらって言えない、もう罪悪感が湧いちゃう。そうだよね、それもしたいよね、うんうんってなっちゃう。そうだねって、こらこら、また大島試験使って他のメンバーの券を取ってるんでしょうとか言えないんですもん、私。本当にさ、心が優しくて言えないんですよね。私本当にさ、怒れなすぎてさ、あの舞台で怒る役をしたんですけど、去年一昨年した時に、演出家の方に、尾崎ちゃんはいつ怒る、いつどういう時に怒るのって言われて、他のメンバーがパセリは本当に怒らないんですって言ってね、フォローしてくれたんです。なんか尾崎ちゃんもっと怒ってみたいな、もっと
なんか感情口だけで怒るんじゃなくて感情心の底から怒ってみたいな、自分が怒るときは普段どうしてるか思い出してみたいな言われて、でも私本当に怒らないんですって言って、他のメンバーもパセリって怒らないんですって言ってフォローしてくれたぐらい怒らないから、わからない、もうだってさ心が痛いよ怒ったら。なんかうんってなる、うんってなるけど、そういう時はうんってなりますって普通にショールームとかでも言っちゃう、うんって。例えばこの前うんと思ったことは、スパイファミリーの4話を見て、面接官真ん中にいる面接官の人がすっごい意地悪で、あうんってなりました、あーってなったけど我慢した、その程度で。本当にあの人だけはもう一生許しませんあの人は本当にもうダメですよ。あの人はどうやって今まで生きてきたんだろうって思うぐらい、人間の嫌なところ多分ね、世界中の人間から募金活動みたいな感じで嫌なとこを集めたんよ無償で。そしたらあの人が出来上がった、出来上がりました。そうだってさ、なんかあれじゃん、ママ新しいママと前のママどっちがいいとか、そんなことを聞くなんて、あなたは人の心がないのってなりました。どっちもいいって決まってるでしょ、良くなくてもそんなことを聞くのはダメでしょ。もうなんかイライラを超えてさ、あの意地悪な面接官にすらもう優しくなれるもん、ダメでしょって。赤ちゃんとして接したら多分優しくなれる、ダメだよ、あのお友達にそんなこと言ったダメでしょってなれる。この前のゴアはなんか急にメルヘンになった、楽しい感じだった。もうダメ、人に優しくできない人はもうダメです。こんばんは、私も気をつけようって思える、気をつけよう、絶対無意識、絶対人はさ意識してたら無意識に何かこう人を傷つけること言っちゃうことあると思うから、ちょっと気をつけていきましょう皆さん、気をつけて。お、ツーショット会当選メール来た、お、あなたは8分の2、あと8分の6ダイヤですか、自主じゃない教師してください、自主ってなんかもう犯罪でも犯したんかって。誰なんですか、楽しみだね、他のレーンとかも見えるんかな、他のレーン当たった人も楽しみだね、ヤッホーってできるじゃん、ヤッホヤッホーって、こんばんは、やあやあ、待って、私今日もさめっちゃ喋ってるよね絶対、待ってください、1時間、あでも1時間半だ、まだ少ない方、やっほやっほー、前髪めっちゃ伸びたね、そうなんです、切らないといけないんだけどね、私いつも切りすぎるんだ、切ってくれる、切ってくれるかい。私のお話し会のレーンはみほりんの横でした、うれぴー、ウレピーです、ミホの横だったよ。どんぐらい切るかね、ちょっと今日眉毛ね雑に描いちゃったから汚いんだけどもやばいかな、ああ。私は遅い部だった、遅めの部です、 5、6 とか結構、こんばんは、私もショートカットしたいんですよね、でも学生時代ショートカットにねしたんです、ずっとバスケ部だったからショートカットだったんだけど、
切った瞬間後悔するんだよこういうのって、早く伸びろって。切りたいけどね、あのね、あの美穂が切りたいって言ってるじゃないですか、ずっと。他のメンバーも切りたいってさすぐ言うじゃん、もうすぐ切るじゃんみんな結構。でこの前マネージャーさんに誰かが聞いてて髪切りたいって、そしたら今髪切ってるメンバー多いから今髪切ったら埋もれちゃうよって言われてた。どんどんみんな短くなってるから、あのみんな短くなってきてるから逆に長い方が分かりやすいよって言われてた。確かに、そう、ヘアアレンジも少なくなっちゃう。でも切りたい気持ちある。だからウィッグ便利だよね。ウィッグ、ウィッグ。今度ソロハさんとさ6月のお話し会で、あの断層をする日があるんですよ。6月の26だっけ、断層の日があるんよね。だからその時にしたいんよ、あのウィッグ。ウィッグしたいけど服装が決まってなくて、どんな感じがいいんだろう。断層いろいろあるじゃん、スーツとか、スーツ、学生ブレザー系とか学ランとか私服系とかいろいろあるじゃないですか。だからどうしようと、どういう系の断層が皆さんはお好みですか。私断層したことないからさ、どうしよう、困っています。何を買ったらいいか分からん。クールポコ系ね、待ってください。さすがに上半身裸にはなれない、ごめん。だってもう私はそれをしたらネットニュースになっちゃう、ネットニュースになってしまうよ。さすがにもうそれはやばいけど、まあ、今のアーシャ可愛いけど、やっちまった、確かにガチのやっちまったな。絶対コメント欄とかでさ、ネットニュースのコメント欄、やっちまったなって来るから、やばいよ。そんな話題性はいらないよ。和服、波平さんの休日。ウィッグ売ってるかな、波平のウィッグ売ってる。どうしようかな。困るな、困っちゃうな。で私、どうしよう。お話し会楽しいですよね。なんかメンバーがさ、あの宇宙人とかたまにいるし、愛子とか宇宙人になってたり、なんかびっくりする格好をする人はいるじゃないですか。だから楽しいよね、見てて。参加しなくても写真見るだけで、あ、今日の楽屋こんなに平和なんだって思うよね。私は沖さんのさ、ロングのビッグがすごい好きでした。すっごい好きだってさ、よっしゃ明日もロングだってと思って浮かれてたらね、忘れましたってメールが来ててさ、はあ、切ない。またしてほしい、髪が伸びますように。短くても好きなんですけど、まあ、何でも全部好きだけど、最悪そのクールポコのファッションとかしても好きって思うけど、でも可愛い、長いの可愛い。えりこちゃんね、作業服みたいなの着てるよね。バカ殿、私が急に心配されちゃうから、心配されて給油を勧められちゃうから、パセリ一旦休んでもいいんだよ、休みを勧められちゃう、休養その日のうちに出ちゃうから、モバイルサイトに。おさきせりかですが、本日のお話し会で変な格好をしていたため、スタッフの方から休養を勧めました。出ちゃうから、もうどうしよう、ダンサーむずむず。そう、リコチの断層めっちゃいいよね。そうなのよ。
だってリコちゃんは顔がめちゃくちゃ、私ね本当に顔が好きなんですよね。でもいろんなメンバーに言ってるんだよね、私って。みんなにさ顔が好き好きって言うからさ、信用してもらえてないんだ。あのあれじゃん、なんとか狼みたいなあるよね、そういう。でも本当に好きなんだもん、系統とか問わず何でも好きってなっちゃうんですよね。ソラハさんにこの前さ、嘘と思うんですけど言っていいですか、絶対嘘でしょって言われると思うんですけど言っていいですかって言って、顔好きですって言ったら嘘って言われた嘘認定されました。でも好き。あ、狼少年か、狼少年。でも嘘じゃないもん、本当。私本当にさ、あの可愛いと思った時しか可愛いって言わないし、好きって思わないと好きって言わないですし、そうメンバーにも好きって、そんな誰かあれ構わず言ってるわけじゃなくて、好きって思ったら好きって言って、なんか好きは貴重だよ、大事にするんだよ好きは。本当にみんなも、みんないろんな人に言うんでしょ、言うんじゃないよみんな、でもみんな可愛いもん。大事にして、ちゃんとさ宝箱に、心の宝箱に詰め込んで。沖さんには毎日好き好き言ってるよ、かわいそうになるぐらい言ってるよ。絶対もうレア度がない。だってさ、何しても好きって言うじゃないですか。あと私さ、前髪切ってない日に前髪切ったって言われて好きってツイートしたじゃないですか。もう何でももう好きなんですよ、好きなものは好き。アイスだってそう、何でもそう。プーさんラブレターありがとう、クロさんダルマありがとう。宝箱に詰め込んで、なんだっけ、詰め込んでみたいな歌、ジブリみたいなあるよね、詰め込んで旅に出る系のあるよね。ポケットっけ、なんだ、詰め込むんだよ、みんな溢れても詰め込むんだよ、無理やり。ひげめがねさんラブレターありがとう。あ、ワンピースか、トトロ、何ワンピース、何ラピュタ、でもラピュタ見たことないよ私。ラピュタどんな歌ですか、リコーダーで吹いたことあるかも小学校の時。ラピュタの歌どれですか何何何、みんな歌って、あの地平線、あ、ドゥドゥドゥ、あ、リコーダーで吹いたことある。ドゥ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 、それか。ドゥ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 、あ、パンダ、パンを詰めるんだよ。パンダ、ナイフとパンとランプ詰め込むんだよ。ラップしてるのかな、ちゃんとこぼれないようにするんだよ。ナイフちゃんと新聞紙とかで包んだ方がいいよ。パンダね、パンちゃんは入んないよパンちゃんが入るバッグは結構でかい、163センチの女が入るバッグはなかなかにでかい。おお、ラップがない時代、あー確かに。じゃあ何で包むんですか、食べ物どうするんだろう。お、今日誕生日です、おめでとう。配信もいないでよかった、本当だね、本当よかった。今日もいつの間にか1時間半経っててよかった、本当おめでとうございます。パンちゃん私より身長でかいですよ。
私も追いつきたい、追い抜かしたい。私165欲しいです。今 160.8 です。あと5欲しい。お願いサンタさんお願いしたい。来てないけど朝起きたら伸びててほしい。お願いします、よろしく。163は欲しい、少なくても。でも65欲しい。なんかね、足が長くなりたい、ビョーンって。そうなんですよ、パンちゃんってね、パンちゃん言ってたもん、よくファンの人にも言われるって。サーヤンと同じぐらいと思ってたって言われるらしいけど、サーヤンとアヤパンは10センチ差があります。サーヤンが多分153ぐらいじゃない、そんぐらいだから多分10センチぐらい差があると思う、あの2人。その間がパセちゃんとアイコです。アイコアイコ170、170もいけるもんなら行ってみたいけど、絶対もう伸びないので頑張って165目指したい。だからいっぱい寝る、いっぱい寝ます。サラピッピは何センチですか？サラピッピと並んだら私なんか身長差めっちゃ感じる、いつもユキリカとか。でもサーヤと並んでてもね、あんま感じないんですよ身長差。だからこの前なんかの時にこんな身長差あったっけって話をしたんよね。だとベイガ船長やばい、それはベイガ船長 3.5 メートルあるじゃん。でもパセリ STU 入った時158センチだったよ。158やったのに猫背が治ったら伸びたんですよ。背骨が多分猫背すぎてずっと地面見てたから、地面見る生活をやめたら伸びたんですよ。嬉しい、嬉しすぎます。伸びたよ本当に。だっていつ測っても 160.8 ある。だからもしあのみんな身長を伸ばしたいなって人がいたら、自分は地面を見ていないかどうかチェックするのはいいと思います。本当に私さ、本当にさ、あのね、小学校の時に初めて空を見た日のことを覚えてるんですよ。小学校じゃ、中学校だ、中学校の登下校中にあのちょっと空を見てみようと思って勇気を出してパッて見上げた時のあの晴天を覚えている。あのスーパーの横道で見たもん、覚えてるんですよ。それまで毎日登下校は地面を見てたんです、床、足元を見てたんですよ。でもあの本当に初めて中学校の時に見た。初めて、そう、その時の感動を覚えてる。私本当にさ、本当なのよ、本当にそんぐらい暗かったのよ。今こんなに喋ってますけども、誰か書いてください、小説、私のパセリの一生。ダサいね、ちょっとタイトルダサいから誰か考えてください。でも今も結構見てる地面、だいぶマシになったけど、本通りとか歩く時も地面見てますね。でももしかしたらメンバーに会えるかもと思って頑張って上見てるよ私は。だってアイドルに会いたいじゃん街で。アイドルに会いたいなと思ってなるべく上を見て歩くようにしてるんですけど、でも地面見てる。そう、だっているもんメンバー街に、普通に気づくもん、工藤いい子とかわかるもん遠くからでも。パセちゃんは頑張って今日も生きています。え、違うよ、普段レッスン場とかで会うメンバーと街で会うメンバーってなんかレア度が違うじゃないですか。この前、昨日
お仕事帰りにアーナとすれ違った時も、あ、アーナだって遠くから思ったもん。やばい、アーナが近づいてくる。あ、アーナ、アーナ気づいてくれるかな、アーナマスクと帽子かぶってるけど気づいてくれるかなって思って、アーナって言ったら、おーって、お疲れーって言ってくれました。よく会うのはパンちゃんです。よく鈴木彩香さんに会います。でも気づいてくれないです。多分私のオーラ不足で、パンちゃんって言ってもパンちゃんパンちゃんって言っても、この前目の前を通り過ぎてってね、私がこう来てたらパンちゃんこう通ったんですよ。でパンちゃんって言っても見てくれなかったから、写真を撮って本人に送りました。あとメールにも送ったんですけど気づいてくれんかったから、多分その地域で不審者情報回ってると思う。絶対に変な声かけの人として回ってると思う。連絡網とかで回ってそう。この前もソラハさんとね、どっか行ってる時、カフェかな、ソラハさんとカフェに行ってる途中にすれ違ったんですよ、パンちゃんと。でも気づいてくれなかったから写真撮っといた。私すぐ写真撮ります、メンバー見たら。昨日もリコちゃんがめっちゃ遠くにいたから、あ、あれリコチだと思って拡大して撮って送った。そう、あ、 T ジロ、そうです、 T ジロ、安心チェック、それは十ジロ、それは十ジロですね。偶然の十ジロで、だってメールで送るときめっちゃぼかさんといけんのよ。あやぱんの遭遇写真撮ったときもめっちゃ背景ぼかしてどこかわかんなくするのでめっちゃ時間かかった。なんかみんなに見せるにはもうなんか伝わらないよね、ぼかしちゃうから。結局景色とかでも夕日が綺麗と思って撮ってもなんかビルの建物とかが入ってたらぼかすじゃないですか。変わらん。何の話、ね、今日のやばい、今日の配信絶対やばい。多分配信終わった後反省会した。今日はね、全体アーシャの話をして、レイダウンでサヤカリの太ももを見た話をしてしまったから、急に情緒がおかしい人と思われたんですよ絶対。で今地面見て歩いてますっていうなんかちょっと暗い情報を与えた後にメンバーを盗撮したって話をしちゃったから、絶対やばい人認定されてます。ああ今日は8000人じゃないかと嘘ついた、7000人近くの人が見てるのにさ、やばい人と思われて、はあ絶対やばい。おみかんさんお疲れ、おつ、やばい人認定されちゃった。毎度ですよって言われて、いつもと一緒って言われて、でもいつもよりやばいよ今日は絶対に。でもだってまあいいか、通常運転かね。違うんです、変な人じゃない、怪しい人じゃないんです私は。普通、普通です。だってみんな共感してくれたじゃんさっきまで。なのに急にさ、ずっと早口だねだってそうだよ早口だって。今日アイスの話したし、アヤパーの話もサヤの話も布団の話も全部したか、全部好きなものの話したから早口だよ。だってさ、人は早口になるじゃん好きなものの話をすると。墓穴掘ってる私。だってさ、だってみんなが、違う、みんなが言わせたんですよ、みんながそうやって誘導したんです、私がそうやって言うように。だからいいんです、みんなはさっきまで共感してくれてたから。全部一息で喋ってるよこの1時間半ずっと。だって呼吸してないよね
ずっと喋り続けてる。やば。え、怖い怖い怖いよ。でも人見知りなんです、最近。本当に絶対信用してもらえないよね。さっきメールで送ったんですよ、最近人見知りが悪化しててって送ったけど、絶対今日の配信見た人は嘘つけって思ってると思います。どこがだって思ってどこが人見知りなんだ。大丈夫、大丈夫かな。身の危険を感じているよね、みんな。うん、まあでもね、人見知りあれなんです、顔と顔を合わせるのは人見知りするけど、足とか見るのはさ、いいじゃん別に自由だもん、特権だよね。ジロ君回復薬ありがとう。あ、ありがとう、回復する。今は違う自分だから回復します。夜道背後を気にしてます、よろしく。それは気をつけて。パセリの足は最近ふくらはぎがね、ふくらはぎが結構ボコってなるタイプなんですよ、バスケ部時代の名残で。でも最近ブヨブヨになってきたから、ちょっと今筋トレを続けようと頑張っています。筋肉。夕飯何食べた？夕飯は何食べた？芋です。芋食べました、18時。芋食べた。筋トレというか足パカ、足パカじゃなく、なんて言うんですか、なんて言うんだろう、あれは足パカもどきしてます。これじゃなくて、横向いて休日のお父さんみたいな、こんな、私のお父さんこんなしないけど、よく漫画とかで言う休日のお父さんみたいに、こうやって横向きになって反対の足で山作ってパカパカってやるやつしてます。芋だけ。夜は、昼は、昼は何食べたんだろう。昼は今日私何食べたかな。今日はね、あ、鶏胸肉を食べました。そうです、それにしめじも入れました、蒸しました。で、塩コショウをつけました。あと何か食べ、卵焼き食べました。納豆、朝ごはん、それの朝ごはんでした。あとね、何食べたんだろう、私ちょっと忘れましたが、ちゃんと食べてます、食べてます。そうです、ヘルシー。明日も多分同じ食事。アイスは食べてない、我慢できたもん。芋、芋をねまた買ったよ、箱で、あの3時直送の、あの困ってますみたいなやつで買いました。また3回目です。前回3キロ買ったんですよ、コロナ禍で困ってますみたいなのがあって、タグがアプリで、3時直送のアプリであって、それで芋を3キロ買ったんよ。なくなったから5キロ買って、で今頼んでるのが4キロ、4キロです。でもね、もうないんですよ芋。この前買ったとこ美味しかったのに、もう時期じゃないからなくなってて、だから初めてのとこにしました。どこだったかな、産地は忘れたけど、さつまいもです。そう、箱で買った。だってスーパーも最近ないんですよ、芋が。もう秋じゃないから置いてなくて、だからそういう困ってる農家さんとから買ってる、買ってます。一気に食べないよ、毎日ちょこちょこ。お米を食べないので、好きだから我慢してるので、代わりに食べてる芋。炭水化物大事。黒さんハートありがとう。
そう、時期がね、だから今ちょっと高いんですよ、お芋が。スーパーでも小ぶりになってきた。多分さ、芋を秋に収穫して大きいやつからどんどん出してって、今結構ちっちゃめのが出てるから、多分もうそろそろ並ばなくなっちゃう、スーパーに。悲しいよ、悲しいね。みんなも食べてください。何ですかこの配信、情緒大丈夫この配信、やば、やば認定されちゃう。またキントン、何雲のやつ、何ですか。ドンキね、焼き芋あるよね、いつもいい匂いするよね、芋むちゅ、だって芋むちゅなんだもん。芋、早く秋になったらいいのにな、誕生日だし、芋はあるし、モンブランもいっぱい出るし、カフェとかがさ、秋になったら栗がかぼちゃか芋じゃないですか。パセリ飲んでる？飲んでません。飲めません、やばいと思われて、それぐらいやばいってこと？大丈夫だよ、これ反省会する、終わったらちゃんと。あ、待って、やばい、待って待って、11時に終わろうと思ったのに過ぎとるやん、ねえねえ。また今日も2時間しようとしとるやん、私しとるたいねって言うとしちゃった、してるやん、終わろう、また変なこと言っちゃうから、やばいやばい、こんぐらいにしとこう、やばいです。終わるね、壇上見ます、行きます。急に終わる、ごめんなさい、あー申し訳ない、みんなの時間をまた奪ってしまいました、ごめんなさい。そしてお腹がグーグー鳴り始めたから終わる、本当に。いきます、13位カメさん、12位中田さん、11位トニさん、10位右田ピポさん、9位しんちゃんさん、8位ジノラニカウェグレさん、7位山猫坊主さん、6位ジロくん、5位福ちゃん、4位ひりあすみさん、3位山崎さん、2位ゆうたくん、1位プーさん、ありがとうございます。あー、みんな、みんなの貴重な水曜日の夜を奪ってしまいました、ありがとうございました。こんなにたくさんの人が聞いてたんですね、みんな。終わるって言ったらいっぱい出てきた、やっほー。あー恥ずかしい、こんな、こんな、違うんです、みんな、おやすみなさい、反省する、バイバイ。いやー、バイバーイ。